人の若者が防災服を着けていますが、はっきりと笑っています。もうノーコメントです。さらに彼にとって信じがたい日本人の行動が、私が嘘つきで別の木星から帰ってきたと言われないように証拠映像を撮影してきました。その証拠映像というのがこれ。教室を掃除する子供たち、子供たちは掃除から多くの基本精神を学びます。だから日本人は謙虚な心にあふれているんです。自分たちで毎日学校の掃除をするから地面にゴミを捨てるなんて考えられないんです。日本人の謙虚な心を学んだアフガンさん、そんな彼が最も感動する出来事が公園で起きた。まさに奇跡のような場面でした。日本人は尊敬すべき国民です。アフガンさんが目撃した日本人の奇跡とは。ベンチに座って休憩する若者たち、すると手元のフライドポテトが地面に落ちてしまった。次の瞬間、若者たちは当然のように落ちたポテトを拾い始めた。だけなのだが、ご覧ください、次々と拾っている。なんて素晴らしい。みんなで協力してポテトを拾っている。なんて発展した社会なんだ。発展した社会、そう、アラブの国々を日本のような発展した社会に改善した。番組タイトルにはそんなアフガンさんの願いが込められている。それをじっと見ているミス。